来てない。あと引間さんが来てないので、一応出発を8時15分とします。8時15分各自出発でお願いします。で、一日よろしくお願いします。お願いします。やっと揃ったので、おはようございます。もう一回。行きましょう。はーい。お願いします。はい、こんにちは。そうですね。はい、ありがとうございます。白い。はい、どうもありがとうございます。はい、すみません。ちょっと行ってきます。あ、ゲットしました。あ、あれですか。あれ？はい、どうも。M サイズください。M サイズお一つはい3000円でございます。はい、じゃあこれでいいです。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。ゲットした。